お家で作る手前味噌の作り方ですね。麹のいい香りがします。詰めていこうと思います。空気が入らないように3ヶ月から半年寝かせます。美味しいお味噌になってね。お家で作る手前味噌の作り方です。お家で味噌を仕込むのは案外簡単なんですね。しかも材料は大豆、塩、麹、この3つだけでできるんです。こちらはだいたい3ヶ月前に仕込んだ味噌になります。だいぶいい茶色になってきて、香りもいい香りがするようになっています。家で味噌を作ると何がいいかなんですけれども、まず子供が喜びます。もうこの混ぜて詰めるというその作業だけでも楽しいのに、自分で作った味噌が食べられるとなるとかなりやる気があるんですね。しかも自分で作った味噌を使ったお味噌汁、どうやら普段よりもかなり美味しく感じるようです。でこの味噌を作るときには大豆を潰すところから始めたんですが、この作業がなかなかに大変でした。なので今回はあらかじめ潰してある大豆を購入しました。この潰し大豆、あと塩と麹をあらかじめ混ぜてある塩切り米麹、これがセットでだいたい4000円ぐらいで売っていましたので、そのキットを使って今回行おうと思います。そしてこちらの味噌を入れる容器、これだいたい100円ぐらいですね。きれいに洗って今ちょっと中にアルコールを入れて消毒をしています。今この袋、この下の肌色っぽい部分、ここが潰し大豆になります。それにこの塩切り米麹、これをもうすでに中を開けてしまったんですが、これをこの上に入れた状態になります。なのでこの白い部分が塩切り米麹になります。では今から混ぜていこうと思います。大きい器があればそれに開けて混ぜた方がやりやすいかもしれないんですが、ちょっと今回はこの袋のままで混ぜていこうと思います。で混ぜる前に手をしっかりと洗ってください。もうひたすら混ぜていくだけですね。と下の方から潰し大豆を上に持ってくるようにして、もうすでにいい匂いがしますね。麹のいい香りがします。この端っこの方に大豆が残りやすいので、上下をひっくり返しながら混ぜていきます。粘土みたいに楽しいですね。これは大人でもハマりそうです。麹たち、しっかりとこの大豆食べて元気に育ってほしいなと思うんですが、実はこの麹菌だけでなく手にいる常在菌、これも一役買うそうです。なので混ぜた人の手についている常在菌それぞれ違いますので、本当にオリジナルのお味噌になります。なんか愛着が湧きますよね。手で仕込んだ自分だけの味噌。では今だいたい10分ぐらい混ぜてこのように均等に混ざりましたので、今から容器に詰めていこうと思います。こちらはプラスチックの容器ですね。きれいに洗ってアルコール消毒をしてあります。でこちらに詰めていくんですが、このようにおにぎりのように握って、底の方からギュッと押し込んでいきます。できるだけこの空気が、こういう隙間ですね、空気が入らないようにギュギュと押していきます。こんな感じです。もうどんどん詰めていきますね。おにぎりを作って中に入れて押していきます。多少空気入っても大丈夫なんですけど、ここでしっかりと空気を抜いた方がカビが発生したりとかトラブルが少なくなります。なんか粘土で遊んでみたいですね。これだいぶ詰まってきました。でこれを入れる時なんですが、私はこのように猫の手のようにして、で押すと空気があまり入らないように詰めていくことができます。最後袋に残った大豆はスクレーパーで集めて、最後の一つまで詰めていこうと思います。最
後この表面が平らになるように、最後の方は指の腹ですね、ここで押すと綺麗に平らにすることができます。ここまでできたら、あとは上を焼酎で消毒してラップをかけていきます。で、本当は焼酎霧吹きでかけるようにという解説が多いんですが、私はこのようにお皿に直接焼酎を入れて、もう指でベタベタと塗るようにしています。ですけど、今まで4回仕込んできて全部成功してるので、多分これでいけるはずです。ちょっとべちゃべちゃになるぐらいしっかりと上に。ここまでできたら次はサランラップです。ラップをこの中央の方から外側にできるだけ空気が入らないように押さえながら密着させていきます。で、中に雑菌が入ってカビが発生したりとかするのを防ぐ効果があります。私はこう端っこの部分めくれない程度で中にクシュクシュっと織り込んでいます。仕込み完了です。あとは蓋を閉めて、このまま直射日光が当たらないところで3ヶ月から半年寝かせます。美味しいお味噌になってね。